はい、こんにちは。ヤスです。このチャンネルはですね、日本酒いっぱい飲んで、日本語と英語で紹介するチャンネルです。なので、ちょっと自分のチャンネル見てもらうと、同じ日本酒でも、英語の名前と日本語で、紹介してるのがあるんで、ちょっと見てもらったら嬉しいです。で、今回飲むのは、青森県の西田酒造店さんが作ってる原酒っていうお酒を飲みます。自分のチャンネルだと、これ3本目になるのかな、電子は。で、純米吟醸の生の薄濁りで作ったのが2022年の1月になります。電子は個人的にむちゃむちゃ好きなので、超楽しみ。で、いつも飲んでるのが、鏡クリスタルで作られている、この、青いやつをのグラスで飲んでます。ほい、乾杯です。で、まず香りは、やっぱり薄濁り系、すごい濁ってるけど、こういう系の日本酒はやっぱ乳酸菌系の香りがするかな。で、さ、この電酒も乳酸菌系の香りがして、で、味の方が、うまっ。香りはガチで乳酸菌系の香りなんですけど、味の方はそこまでザ、薄濁り乳酸菌系ってしないから、後味はすごいさらっと、ふわっと綺麗に消える感じだけど、ちょっと甘みととろみがあるって言い方がいいのかな。で、最後はやっぱりちょっとお酒して締まる感じもあるんで、薄濁りにしてはすごい飲み応えもあってうまいです。ああ、いいな、うまっ。いや、電酒純米吟醸、相変わらずいいお酒を作りますね。なので、ぜひ皆さん、このちょっと電酒の純米吟醸生薄濁り、おすすめなので、ぜひぜひ、酒屋さんとかで見たら飲んでみてください。で、ついでにこの自分の、このチャンネル登録してもらえたらすごい嬉しいので、チャンネル登録よろしくお願いします。あと、この日本酒美味しかったから飲んでみてっていうのがあったら、コメント欄に書いてもらいたいです。やっぱこう自分で選んじゃうと、大体こう似たようなものに最近、収束というか、似たようなものしか選んでないんで、逆にこの日本酒おすすめなんで、飲んでみなよっていうのがあったら、コメント欄に書いてください。で、実際そしたら飲みます。で、美味しかったら嬉しいなって思います。じゃあ、こんな感じかな。I hope to see you in the next video. じゃあね。